はい、こんにちは、こんばんは。白銀のハトです。今回は今年実装されたサーバント、まあ4月までですね。まあこれ振り返っていこうかなと思います。どうぞよろしくお願いいたします。まあ各サーバントごといろいろ振り返っていくと、まあデータとしてまとめやすいって俺が思ったんで、まあ高杉さんまでですね、ここのサーバント振り返っていこうかなと思います。はい、ということでね、まあ現時点で実装されている、4月10日現時点ですね、で実装されたサーバントに関してなんですが、合計2、4、6、7機のサーバントが実装されました。はい、で期間限定のサーバントが、5機ですね。ラスプーチン、エスカトリポカ、ククルカン、ヨハンナ、高杉さん、この5機のサーバントが限定となっております。で工場としてニトクリス・オルタ、トラロックがいるという感じです。はい、ということで、まあ各サーバントのねスキルとかそこら辺も振り返っていこっかなって感じです。まあ実際ね、なんかインフレしてるのかしてないのかっていうのはね、サーバント、新規サーバントを見ればわかるということなので、まあ軽く見ていきましょう。まずラスプーチンですね。まあラスプーチンに関して強いスキルで言うと、まあ自身の NP30% チャージして悪特性だった場合、さらに全体に NP20% 配ってくれる。これシンプルに便利ですね。悪属性バフみたいな感じです。でまあ一応ね、宝具ガッツが発動すればするほど火力アップするっていう、まあ高確率ガッツ、まあ運ゲーとなるんですが、これがぶっ刺さったタイミングで宝具の火力が上がっていくっていう感じですね。で宝具に関しては悪特攻の攻撃、あとまあ炎症やけどとかいろいろなデバフを全部やってくれるっていう感じです。でまあ全特性の敵全体に確率で即死あるんですが、基本これは刺さないので、はい、まあ、シンプルに悪特攻があると思ってもらえればいいかなと思います。でこれに関してね、シンプルに悪特攻の攻撃っていうのが、まあ、悪特攻自体が 150% のバフとなっているということで、まあ悪相手だった場合シンプルに使いやすいっていうやつですね。でまあいろいろとね、この子に関して、まあ正直アルターエゴの中で言うとめっちゃ強いかって言われると、まあ普通ぐらいかなっていう感じです。まあ自身に NP50% チャージ、味方の悪特性に全体 20% チャージしてアーツ性能も上げる。で、自身の攻撃力アップとかいろいろうまいこと使って、まあ基本自分でアタックしていく、アタッカー運用していくっていうキャラクターになっているかなと思います。まあアーツのシステム等もね、一応することもできたりするんで、まあそういった意味ではまあまあまあ悪くない性能なのかなって思ってます。まあ現環境やっぱ特攻宝具っていうのが強かったりするんで、まあ悪特攻がシンプルに強いかなっていう感じです。で次、ニトクリス・オルタですね。まあこの子に関してなんですが、やっぱり強いのは NP100% チャージ、これがシンプルに強いです。はい、でそこから味方全体に、全特性付与します。で全特性を付与することによって、第3スキルの確率で回避状態とか確率でって書いてるやつがあるんですが、これを発動することができるみたいな感じになります。まあそういった意味では結構便利っちゃ便利なのかなって感じです。で敵全体に悪特性付与っていうのがあるんですが、悪特性付与させることによって、ニトクリス・オルタの悪特性の敵全体に高確率で即死効果付与、これが刺さりやすくなるという形になります。で人の力を持つ敵特攻に関してはシンプルに便利だったりはするんですが、最近人の力特攻に関してはまあここ最近ではないんですけど、モルガンですね、モルガンの時からめちゃくちゃ大量に実装されてます。まあそういった意味で、まあ正直目新しいかって言われるとあんまり目新しくはないんですが、まあ特攻宝具持っているだけで結構周回で使えるっていう性能にはなるんで、そういった意味ではまあまあ悪くないのかなと思います。あとはやっぱ悪特性の敵全体に高確率で即死、これがいいですね。即死周回っていうのがねできたりするんで、まあそのことを考えるとこの子ニトクリス・オルタに関してもまあまあ悪くないのかなっていう感じです。 NP100% チャージ持ってて全バフ、全特性付与してくれる。全特性付与することで第3スキルが生きやすくなる。で悪特性を付与して即死してくれるっていう意味で、まあまあ工場の中では結構破格のサーバントになってるのかなっていう感じです。で次、テスカトリポカですね。まあテスカトリポカに関しては正直現環境俺は一番の、今年実装されたサーバントですね、で一番のぶっ壊れかなって思ってます。はい、
まあシンプルにね、スキルが全部強いです。味方全体の攻撃力をアップで、ガッツ状態だった場合さらにアップする。でまあ第3スキルでね、自身ガッツ状態付与してくれるということで、2段階ここで確定でアップしてくれます。でそこから自身の NP を 50% 増やして、自身を除く味方全体の NP を 30% 最大付与してくれるということで、これはめっちゃ便利です。まあ実質テスカトリポカ2人いれば、テスカトリポカが 80% チャージしてくれます。ここからアペンドでポカポカシステム等もすることができたりするんで、もうこの時点でめちゃくちゃ強いって感じですね。でそこから新生特攻、超巨大特攻、まあ超巨大特攻は刺さる場面ないんですが、新生特攻に関しては刺さりやすいっていう場面があったりするので、このこと考えるとテスカトリポカに関してはスキル構成まあ一番ぶっ壊れてるなっていう感じがします。で、あとはまあちょっとね、クラススキルで自身がフィールドにいる間、マスタースキルの一部効果の少し一部効果量を少しアップ、これもシンプルにね強かったりするんで割と強いですね。で宝具に関しては自身に無敵貫通しながら味方全体の NP を少し増やしてくれる、これもね強いんすよ。はい、味方全体の NP を増やすなんですが 10% となっております。でこれまあポカポカシステムした際に、エスカトリポカの味方 30% 味方 30% で宝具の 10% ということで、30、30、10、10で 80% 貯まります。でそこからアペンドを上げていれば確定で宝具打つことができます。 NP チャージとか関係なしで打つことができるっていう、相当ぶっ壊れた宝具にもなっているんで、そういった意味ではこのスキル、この宝具ですねに関しても強いかなって思います。あとはアサシンでシステムもすることができるってことを考えると悪くないって感じですね。はい、まあ、シンプルにスキル構成、まあ、アサシンだから許されたスキル構成っていう感じなのかなって気がします。はい、ただめちゃくちゃ強いですね。で、テノチトランですね。まあここら辺名前変わるとウィチロピポチトルとかいろいろ変わっていくんですが、はい、まあ別にいいでしょう。まあトラロックに関してなんですが、まあこの子に関して自身の NP30% 増やしてくれるっていうのと、まあ味方全体に攻撃クリティカル必中で、この必中が非常に便利です。いいですね。まあ味方全体のバフしながら相手が回避連打してくる敵だった場合、それの対処することができるスキルを持っているんでシンプルに強いです。まああとはね、自身にねアーツクリとかいろいろアップつけてくれるんで、そういった意味ではこの子、まあ星5ではない星4サーバントなんですけど、星4の中でも比較的に使いやすいサーバントになってるかなと思います。あとはクラスがねプリテンダーっていうことで有利クラス取りやすいっていうのも結構いい点になってるかなと思います。で宝具に関しては自身の宝具威力アップして、水辺だった場合 NP 獲得量アップしてくれるという、まあ、宝具になっているんですが、宝具自体はね正直ねめっちゃ強いかって言われるとうーんって感じです。これめちゃくちゃ単純な理由で、全体の宝具威力を3ターンアップするだったら宝具連発すればするほど火力がアップするんで強いってなったんですが、自身の宝具威力は結局1ターンしかアップしないんで、まあ宝具連発しても火力自体は変わりません。で味方全体を除く、まあ宝具威力アップっていうのがあるんですが、あてか自身を除くですね、すいません、この宝具威力アップあるんですが、まあトラロック使ってる時点でサポーターは多分水着スカリだと思います。使うかって言われると宝具打たない打たないっていう話になるんで、まあこれに関してはどちらかっていうとフリークエストの周回等で使いやすい宝具になってるのかなとか思ったりしています。1ターン目運用するときに使えるっていう感じですね。でもまあこの子星4のプリテンダーっていう意味では結構なんだろう、サポートすることもできるし自身で殴ることもできる、で宝具の火力もある程度出してくれるっていうシンプルに強いキャラクターとなっているんで、登場でこの子が増えたっていうのは結構いい点になってるんじゃないかなと思います。でまあアルターエゴ実装されたタイミングでアルエゴ弱いみたいな、でプリテンダー実装された際も使うみたいな感じで言ってたんですが、結局使います。はい、便利なんで、まあそういった意味ではこの子普通にいつか宝具レベル上がったらいいなとか思ったりしています。で次ククルカンですね。ククルカンに関してなんですが、まあこの子はまあちょっと珍しいけど強いキャラクターですね。 NP50% チャージ持っていて、スターを消費することによって追加バフを受けるというキャラクターになっております。でまあシンプルにやっぱね、
この子攻撃力最大 50% アップして NP50% アップして、クリ力とバスター性能、まあクリティカル威力は 50% のバスター性能 30%、 防御力も 30% 上げてくれるということで、フォーリナーの中で言うと相当ぶっ飛んだ火力を出してくれるキャラクターとなっております。まあシンプルに NP50% チャージがスター消費して発動っていうやつではないので、そういった意味では結構便利かなと思います。味方のサポートをする、違う違うお前らがサポートするんだよみたいな感じで自身で殴っていくキャラクターという感じです。であとはこれですね、アーキタイプオルト、これね無敵が対粛清防御に変化するっていうよくわかんない性能してるんで、まあこれも結構ぶっ壊れっちゃぶっ壊れになってるかなって感じです。で宝具に関しては自身に人類の脅威特攻を付与して、敵全体に強力な地属性特攻でスターを大量獲得持ってるということで、スター大量獲得は30個となってます。はい、クリティカル運用がしやすいで人類の脅威特攻、まあめっちゃ刺さるかって言われると刺さらないんですが、刺さる場面はちらほらあります。で地属性特攻、これに関してはめちゃくちゃぶっ刺さるということで、現環境フォーリナーの中で一番強いキャラクターになってるのかなと個人的に思っています。まあ周回等で使えるフォーリナーっていう意味では結構貴重って感じですね。ただスターを消費するっていうのを毎回毎回引いてくるっていう感じになっているんで、そこをちょっと慣れないとちょっと周回しにくいなみたいな感じになるんで注意が必要です。で次ヨハンナですね。まあヨハンナに関しては 6.5 章で出てきた、キャラクターとなっているんですが、まあこの子に関してはシンプルにアーツのクリティカル軸になってるのがシンプルにいいです。はい、味方単体のねアーツ性能を上げながらアーツのクリー力上げてくれるということで、シンプルにアーツ軸で運用しようって思うと便利なキャラクターになります。でアーツのクリティカルに関しては 100% 上げてくれるということで、まあ実質スカリーのバフみたい、水着スカリーとか Q のスカリーで、キャスターのスカリーですね、これのアーツバージョンと思ってもらえればいいかなと思います。でそこから自身の NP30% チャージしつつ、毎ターン 20% この子 NP 配ってくれます。味方全体に配ってくれます。これがねシンプルに強いです。はい、まあ例えばで言うと虚数魔術とか、あそこら辺の NP60% 霊装ですね、それつけていくと3ウェーブ目で NP100% チャージになります。 NP50% 霊装だった場合、アペンド1回ね、開けておくことによって 10% プラス、ヨハンナの20/20で宝具打てるっていうね運用方法もできたりするんで、わりかし俺ヨハンナに関してはまあルーラーっていうクラスがちょっともったいないなっていうのはあったりはするんですが、個人的にちょっと評価が高いキャラクターとなっております。まあアーツ主軸で言うと正直ね、まあ、マーリン、プロトマーリン、キャストリア、タマモ、その他もろもろいっぱいいるということで、その枠に入るかと言われるとまあ確かに入らないなっていう気持ちにはなったりはするんですが、まあシンプルに性能としては俺は悪くない、アーツのクリ軸で運用できるキャラクターっていうのは貴重だったりするんで、そういった意味では結構いいかなとか思ったりしております。で宝具に関しては自身に悪特攻状態を一旦付与し、人の力を持つ敵特攻状態付与ということで、まあさっきねククルカンが人類の脅威特攻と地属性特攻を持っていたんですが、悪と人の力という、まあ、比較的に特攻が刺さりやすい宝具となっております。悪だった場合シンプルに火力出してくれるし、人の力だった場合まあ安定して火力出てくれるっていう感じになりますね。たださっきも言った通り人の力は正直増えすぎた結果そこまで貴重ではありません。どちらかっていうと悪特攻の方が個人的に貴重かなとか思ったりするんで、そういった意味では結構便利なのかなとか思ったりしております。まあただ悪特攻だった場合この子通常火力にも、火力が乗るんで、そういった意味では結構まあ宝具重ねられたらラッキーだったんですが、まあ今後重ねられたらいいなとか思ったりしております。でラスト高杉さんですね。高杉さんに関してなんですが NP30% チャージ持っている全体アーチャーとなっております。でまあこの子に関してなんですが、地味にね CT 加速1ある、これが便利です。第1スキルで味方全体バフりつつ、第2スキルで単体バフって、第3スキルで NP 増やしつつ殴っていくみたいな感じで、結構ねサポート運用することもできるし、自身をアタッカー運用するっていうことも可能になっております。
で、味方単体のね、フリー力 50% 上げながら CT1 進めてくれるということで、まあ CT1 進めるキャラクターで言うと、まあ、水着の伊吹童子がいたと思うんですが、オーダーチェンジでバスター主軸のシステムの補助をすることができる。そういった意味では、まあ高杉さんに関して、まあレアリティは高いんですが、結構便利なキャラクターになってるかなと思います。はい。で、フォーグに関しては、自身の急性能、アーツ性能、バスター性能、3色バフですね。それ上げつつ、クリー力アップして敵全体に強力な攻撃してくれるということで、まあスキル構成、サポートもすることはできるんですが、どちらかっていうと、自身でぶん殴った方が強いキャラクターとなってます。まあ自身でクリーバフ、ガンガン上げてって、フォーグで星出して次のターンクリティカル運用していくっていう感じですね。それが普通に強いキャラクターとなっております。うん。まあただ正直全体アーチャーってことを考えると他に強いキャラクターっていうのがいっぱいいたりするんで、まあこの子も結構趣味枠になってるのかなっていう感じはしたりします。はい。ということでね、各サーバント振り返ってみたんですが、こんな感じとなっております。で、正直ね、性能的なことで絶対引いとけっていうサーバントに関して、今、実装されてるサーバントの中で言うと、個人的にテスカトリポカとウクルカン、この2機のサーバントは正直ちょっと頭1個抜けてるサーバントとなっているんで、結構今後復刻された際に行きに行くっていうのはありかなと思います。で、それ以外のサーバントですね、これは正直別に引かなくてもいいです。はい。他で代用することも可能となっているサーバントとなっているんで、まあ無理して狙う必要っていうのはないかな。好きだったら狙ってくださいっていう感じです。ただ、昔のサーバントと比べると、まあ、2020年産サーバントとかだね。で、いろんなサーバントと比べると、一個ちょっと平均値が高いキャラクターになっているっていうのは事実だったりします。なので、そのことを考えて、まあ、自分の好きなサーバント普通に狙いに行こうっていう感じで狙っていくっていうのがいいんじゃないかなと思います。で、工場でニトクリスオルタに関してはすり抜けたらガチで当たりという形になっているんで、俺個人としてはニトクリスオルタいつかすり抜けできてくんねえかなとか思ったりしております。はい。以上ということで、今回ここで終わりにしたいなと思います。最後まで見てくださった皆さん、ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録とか高評価してもらえたら嬉しいです。それじゃあ、バイバイ。